うい、暑すぎ。久しぶりじゃない？結婚式ぶりかな。結婚式ぶりか。ということで今回のドライブは野良会です。イエーイ。前回東京に行ってしまったマコとご飯を食べたい、野良何してるか聞いてきてよって言われたから、今日こんな感じになりましたっていう。なるほどね。まあ、一旦目的地決めたいんで、ご飯何食べたいですか。一旦難波の方行ってみよう。難波か。じゃあお好み焼き。ああ、ありやな。ただ難波のお好み焼きなんか無限にあるぞ。僕も分からん。分からんけどな、分からんけどな。最近何してんの。最近は、念願とも旅行に行こうと思ってたけど、なくなったな。感染性胃腸炎になって。はいはいはい。それマジの最近の話。マジの最近の話。マジの最近の話。僕らね、他のメンバー2人と計4人で旅行行こうとしてたんやな。予約とかしてたんですけど、こいつが胃腸炎になったかなんかで延期になりましたっていう。あれめちゃくちゃしんどかったんやけど、コロナじゃ陰性やったんやけど、なんか40度ぐらい出るし。やばお前、トイレから出れんみたいな。お腹痛すぎて。コロナじゃない方が怖くない？そう、しかもな、食当たりやん絶対。そんな熱出てお腹壊してって食当たりやんか。なんか心当たりがないんやん。生もの食わへんもんな。こいつだったら日本人じゃないもん。寿司苦手。生魚苦手やろ。うん、焼いた方が美味しい。焼いた方が、まあさ、分からんではないけど、何が当たんねやろ。鶏肉とか。ああ、まあ鶏肉はありそうやな。でもな、最近あれやね、蒸し野菜にめっちゃハマって、蒸し野菜と一緒に鶏肉も30分ぐらい蒸しそうやんか。絶対大丈夫やん。30分だって生なわけないから。蒸しすぎじゃない？なんかすごい弱火で。あ、弱火で。そう、鉄鍋でみたいな。店やん、やってること。お店やん。よくそんなマメなことやれんな。めちゃくちゃ美味しい。なるほどね。だからな、当たるあれがなくてな。その映る系のやつやったら僕の奥さんにも映るやん。映るな。同じトイレ使うし。はいはいはい。映らず、ただ僕だけお腹を永遠に壊して熱が高いっていう。なるほど。っていうのが最近の話。最近すぎるやろ。仕事も休んでたってこと。あ、でもそれこそ旅行に行こうと思ってたから。ああ、そうか。ちょうど前に詰めてやった。だいぶ前から決まってたもんな。え、結果お前は何してんの今。あ、仕事。まあ大きく3つなんやけど。3つもあんの。定期の仕事は3つで、それ以外ちょっと単発で小銭稼ぎしたって感じ。まあ、ざっくりくくりだけで言ったら、くくり企業の YouTube チャンネルの編集。あ、編集、うん、あ、はいはいはい、なるほど。じゃあもうそれは花おでんがんでの経験というか、まあ多少生きるんじゃないかな。そうやな、多少生きてる分や。まあ、マコみたいな感じかな。マコもだって今河野玄斗くんのそこで編集してるでしょ、うん、これ絶対マコが編集してやるなって分かったもんな俺。マコみが強い。分かって TV と討論するやつ、これ絶対マコが編集したわって思ったらツイートで、あ、これマコがやったんやと。あと2つは、あと2つは専門学校の講師みたいなのとって。そう、専門学校の講師って具体的に何教えてんの。すごいな。編集と撮影と、あとなんか数字の分析とか。ああ、なるほどね。数字の分析って何教えるの。こういう数字はこういう風に見るんやで。ああ、なるほど。ちょっと広告チックな話とか。なるほどね。かな。編集教えるって結構むずくない。そんなことない。だから編集教えるって言っても、花尾とかに僕らが編集教えてもらうみたいなんじゃなくて、基本的な動きってこと。そう、技術的な話やな。アイキャッチ作りましょう、アイキャッチ作ってみましょうみたいな、はい、そう、オープニングエンディングとか。じゃあまあクリエイティブ性は置いといて、一旦自分の好きなように扱えるようになりましょうぐらいが目的ってこと。まあ、それが近い。だからなんかたまにどんなんやりたいみたいな聞いて、文字 PV みたいなの作りたいとかあるから、それをその場でバーってアフターとかでやって、はい、こんな感じでできますみたいな。なるほどね。何人ぐらい相手にしてんの。多分全然少ないで、10人かやから。その専門学校の中のゼミみたいなやつがあって。さあ、あと一つなんなんやろな。あと一つは、あと一つなんやろな、ちょっと当てたいな。プロバカラプレイヤー。超反博打。超反博打プレイヤー。超反博打は怖くてやれんな。当たり前やろ。絶対やったらあかんからだ。まだポーカーの方が期待ちゃう。あ、まあ、そらそう、金稼ぐと思ってやったらあかん領域やから。あ、でもそのプラスでずっとやっとるギャンブルとしては競馬というか。あ、競馬な。毎月収入があるから競馬。あ、競馬の収入な。ウィン5が2億超えたみたいな言うのかな。誰か、この間出たな。2人だけやろ。2億何千万ってす、当たったらヤバすぎるやろ。人生変わるよな。半分税金で払っても1億やからな。もうそのまま全部投資信託に入れて年利 4% ぐらいで回して400万ぐらい毎年。そうやな、勝手に稼いでもらえるよな。競馬でファイヤーできる。
結局そういう夢馬券買っていかなあかんってことよ。守りに入って買わんから当たらんわけやん。やっぱその攻めなあかんやな、やっぱ競馬も。ちょっと待って、そんなんええねん、そんな話はええねん。あ、もう一個の仕事、もう一個の仕事当てなあかんねん。でもパソコン使えるでしょさすがに。うん、プログラムじゃない、それが一番濃厚やと思うな。やっぱなるほどね。ノラの一番いいのは、すごいのはプログラミングとかを使って、例えばゲーム作ってとかそういうのもできるわけやん。そういう技術職は仕事にしてるんじゃないのかなって思うから、ね、技術職って言ったら広いかもしれんけど。残念。あ、残念なんや。ちょっと待って、何やろ、別で YouTube なんとかとかではない気がする。あ、その予想は当たっとるな。うん、そうでしょ。だからなんか YouTube ではない。でもパソコンは絶対使うんよね。うん、カフェカフェカフェ、カフェだって好きそうやん。じいちゃんちが喫茶店、実はカフェ開きましたみたいな。でもカフェやねんってちょっと大阪無理やな、家賃回収できひんカフェで。まあそりゃそうやな、本気でカフェ一本でやるぐらいの気持ちじゃないと無理やろな。うん、何やろ、じゃあコンサルみたいな感じ。企業のデータベースとかを全部解析して、こういう風にしていくともっとデータ上がりますよみたいな、そういう系の仕事。残念。あ、まだ違うんや。でも結構俺いい線いってると思うけどな。お前ができることを言ってるからな俺は。まあそうな、得意そうな方面で、得意そうな方面で言ってるけどな。何やろ、あとこれ俺当たる、当たるんちゃう別に。いや、これ当てたい。 YouTube の編集ではないし、教える系でも、教える系でもないでしょ。いや、営業みたいなことはやってないと思うねんな。とある YouTuber を売り込むみたいなと思うねん。あんま好きそうじゃないもん。営業はやりたくない曲。そうでしょ、あんまそういう仕事好きじゃないでしょ。うん、それは分かんねん。ものづくりじゃん、ものづくりも、もはや。あ、そのハード的な、ハード的なものづくりなんじゃない、じゃあもはや。残念。あ、違うか。じゃあソフトの方か、やっぱ。まあハードかソフトで言ったらソフトの方か。何つ、あ、分かった、ホームページの制作、ウェブデザイナーの仕事。うん、たまにやってる。あ、ちゃうんや。そうそう、本質じゃないんやそれ。うん、本質、いや分かんねえ。何やろ、プログラム使うでしょ。プログラム使わへん。あ、使わん、あれ何やん。じゃあもう分からんわ。分かりません。正解はイベント映像とかそういう系。ああ、そういうことね。てかそれこそ俺の結婚式のやつとかもそうやもんな。あ、そうそうそう、結婚式のオープニングムービーとか作ってもらったけど、まあ、あれも その類やったわ。そういえばそれ忘れてたわ。編集の中に入ってたわ俺の中で。それ、そう、だから YouTube ではない。ではないな、確かに。あの、あれでしょ、だからエデンエデンの歩く時の後ろに流れてる映像みたいな。そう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 、ああいう系でしょ、はいはい、ステージで流したりとかイベントに使う映像、はいはい、なるほどね。まあ、だからあれやで、今週末カンコレがあるんやけど、それにあの花伝関係なしに行くことになった。あー、すごいやん。うん、ステージの撮影とその編集、うん、ダイジェスト動画みたいな。はいはいはい、一番向いてるでしょそういう系。こういう系の編集の方が多分向いとうかな。そうやな、うん、あの空間にいてそれが得意になるって珍しいから。怖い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 。 YouTube も企業のやつやから、そんなにバラエティー色強くないから。まあそりゃそうやな、多分向いとると。まあそういう感じの3つ、専門学校のコースと企業の YouTube の編集とイベントとかの映像とか。じゃあもう結構、じゃあ多様な動きをしてるんや今。うん、結構忙しくない、そんな何個も仕事しとったら。そんなもんない。うん、まあまあって感じかな。講師とかは結構やっぱ時間が固定やんか。週に8コマ持っとうから。8コマ、でも1コマあれやね、50分。いや、でもまあまあ分かる分かる、8コマって結構じゃない。そう、8時間やな、だから高速で入れたら。え、同じこと教えるわけじゃないでしょ。だって違う、だからその準備みたいなのいらんの、そういうのって。最初は資料作ったりしとったんやけど、うん、なんかあんまりな、こう座学みたいな反応が良くなくて。なるほどね。まあ一回やってみようの方が面白い。うん、こっちから持っていくこともあるけど、はい、こんなん作りましょう、はいはい、なんちゃうけど、基本的には次何やりたいみたいな聞いて。あー、なるほどね。こういう風にやればできるかなーっていうのだけ考えて行って一緒に作るみたいな。あー、なるほどね。なんかまあ花伝終わるってなって一番最初に来た仕事なんだ、年間契約みたいなやつの数年のね。そうそうそう、数年の契約ってことね、はい、YouTube の編集とかイベントのやつとかも一応数年の契約なんやけど、でもそれがちょっと後やったよな。だからとりあえず講師はあの受けちゃったって感じ。あ、なるほどな。そうそうそう、まあ安定するしっていうのと、う、ね、なんか横のつながりできるかなと思って、他の講師の人とかと。そうそう、あ、できたん、実際仲良くなったとか。ないね。ないんかい。ないんかい。勉強会みたいなのがあったんやけど、この間。でもそれも胃腸炎になったせいで行けへんくて。ああ、なるほどね。だから今ただ講師やっとうだけって。なんか勉強会とかあったらその後にな、懇親会とかあるみたいやから。あ、はいはいはい、次は参加したいけど、まあお腹壊さんようにせんと。いや、そしょっちゅう怖さやろ。しばらく何もものには注意する。じゃあ、ナンバついたわ。さあ、今からお好み焼き屋さんを調べていきますか。そうやな、ナンバとかなかなかこうへんもんな。こ
この前あのルーツがここにできるって言って、あ、ナンバーにできるんや。そうそう、梅田じゃないんや。招待みたいなんで行った。広かったで、普通に行ったらいいと思う。ということで今からご飯食べに行きたいと思います。イエーイ。すごっ。お前マヨネーズ嫌いやから、せっかくお前見せ場やったのに。やらせてあげる。絶対うまいやん。ほんお前豚玉か。うん、うまい。うまっ。ということでちょっとね、これおすすめです、この店。普通にてか難波やっぱな、美味しいお好み焼きさん多いんよ。大阪2023 8月4ぜひ来てください。ということでお好み焼き美味しかったっす。うまかったな。最高でした。うまかった、うまかった。てかお好み焼きの店見つけるのに何軒回ったってぐらい難波混んでたわ。えぐいよな。皆さんは多分ね、これ予約取った方がいいっすよ。これマジで平日の昼でこんな混むって、土曜日とか絶対ヤバいわこれ。うん、あかんわこんなっていう感じなんですけど、次誰と俺がやるべきか選んでくれていいよ。2週目って誰が残っとったっけ。もう覚えてないな。もう覚えてない。スンはやってない。まだスンの就活状況気になるな。あー、スンの就活状況、じゃあスンの就活状況に迫るを2前次やると。まあスン謎やからな、1ヶ月に1回聞いたらあいつの進路変わってるかもしれない。あー、状態がねっていう感じなんで、じゃあ次はスン回でやりたいと思います。じゃあまた普通にさ、その遊びに行くわ、お前んちに夫婦で。あー、そうね、夫婦で。あとあれ行きたいやん、店舗のマダミス。あー、そう、そういえば10人でやるマダミス一旦予約してるんよ。行きたい。おいで。あ、ゆうゆう欲しいな。ゆうゆうもう読んだら来るんちゃう。あ、金は絶対来るんや。金曜来れへんのちゃん。いや、金曜の夜やで。残業なかったら彼らも来れる可能性あるから。あー、なるほどね。まあだからそれもまたやるということで。ということで、じゃあ本日の二条伝が以上になります。あ、いや、これだ、これそれ、あの、紹介してくれんの。これ今日発売。今日発売って、お前これ出てる時はもう発売しとんねん。これ8月4日やけどな。8月4日発売、うん、電眼と、うん、アスカと、うん、ダンボ。確かにアスカに似てる。アスカに似てるけどな、ちょっと。これアスカじゃないんや。もう一人女の子いるから。まあ、ではないな、それ。これ何に必要なの、キャラクターって。会話形式で先生の電眼が教えるみたいなやり方なんや。ホットケーキミックスを加熱してみたいな。底辺 YouTuber みたいな企画。底辺 YouTuber みたいな企画あります。これ炭酸水素ナトリウムの熱分解の話です。錆びた10円玉をピカピカにしたい。あ、それは酸化還元反応の話。ちょっとこれ以上はあの買っていただいて。お前マジで急に番宣みたいなですね。理科とかが好きな小学生とかおるやん、うん、プレゼントしたら、お1個目1個いとこ、うん、あとこんな素晴らしい本、税込み1650円。そうですね、1500円プラス税。なんて素晴らしい本なんだ。ありがとうございます、そんなこと言っていただいて。表紙にはあのアスカとダンボも写ってる。アスカもそうね。ダンボって誰ってなっちゃうかもしれないけど電眼チャンネル の編集者ですってここに多分出てるよ。ということで、本日はどうもありがとうございました。ありがとうございました。